っちゃ苦戦してます本当にとにかくそのマニュアルがないし、その土地土地で多分違うと思いますし、やっと5年経ってなんとなくこうホップのこの地でどういう作り方をしたらいいのかっていうのがやっと見えてきたんで、いろんな人が関わってくれる、面白いねって言って集まってくれる人たちの数で変数がどんどんでかくなってきて、これもできるんじゃない、これもできるんじゃない、面白いよねとか一緒にいて楽しいよねとかっていう風にやってくださるコミュニティこそが本当に宝物。ホップはそもそも日本であんまり生産してる現場がなかったり、教えてくれる方がいなかったりするんで、僕らもアメリカ行って、ホップ畑も学んだりとかしてきた中で、日本らしい僕ららしい作り方で、ホップをここ5年ぐらい作ってきました。僕らは、そもそもリンゴ農家2人で始めたサイダーメーカーなんですけど、リンゴの栽培の知見を生かして、ホップも作ろうかっていうことから、ホップ作り始めて、このリンゴ園は、僕で3代目なんですけど、一番古い木は昭和2年。多分一言で言うとむちゃくちゃ俺らの兄貴でリーダー。今回皆さん集まってもらって、収穫手伝ってもらってるんですけど、本当にお付き合いのある飲食店さんだったりとか主販店さんだったりとか、またホップに興味のある方だったりとかにお集まりいただいて、本当にご尽力いただいてホップの収穫手伝っていただいているというのが、今日です。はい。めちゃめちゃいい香りします。サイダーになると思うと嬉しいですよね。通常ホップは7月ぐらいに収穫早いところを始めるんですけど、僕たちはレイトハーベストって言って通常よりもだいたい1ヶ月ぐらい遅らせて収穫するんですけど、それをすることでより香りの高いホップだったりとか、より水分が少ないホップに仕上げて、で青臭さがない状態に持ってってサイダーに使うっていうことをやっています。
やっぱりハードサイダーっていうのはクラフトビールとの親和性がすごい高くて、まあ普通にフランスのシードルとかだとね、ワイン文脈で果実酒を作るみたいな感じですけど、ハードサイダーはホップ入れたりとかボタニカル入れたりとか、なんかこうクラフトビールみたいにこうぐしゃって新しいものを作っていく。この畑は、もう全品種がサイダー用のお酒にするための品種です。はい、でこの目の前にあるのがポーターズパーファクションっていうイギリスの品種です。サイダー用と食用の違いと、まあ、分かりやすく言うと、まあ、見た目も全然違う、こうやってくっついちゃったりしてるものもあったりするんですけど、一番分かりやすい違いはタンニンがあるかないかですね。めちゃくちゃ渋いっすよ。耐えますか？ここがずっとサイダー用に育種している品種、それが一番分かりやすいかもしれないです。普通にめちゃくちゃ美味しいけどね。美味しいですか？こういうサイダーなんか飲んだことあるなっていう。はい。そっか、そういうことか。はい。グラニー・スミスは、もともとオーストラリアが原産で、マリアン・スミスさんっていう、まあ、実在の人物がたまたま家に生えてた木を世界にまあ広めていったっていう歴史があって、そのスミスおばあちゃんの息子っていうことでサン・オブ・ザ・スミスになってます。サナバスミスのコータって言います。宮島同様代表取締役ですけども、元来、リンゴ専業農家、今会社ではホップの生産も、手掛けてます。サノバスミスの博士と申します。よろしくお願いします。醸造してます。そもそもフレッシュホップになるんですけど、フレッシュホップっていうのはもう収穫してそのままのやつ、乾燥させない生のやつで、乾燥させる前の生の状態で含まれるこの収斂味って本当フレッシュでしか体験できないというか、アストレンジェンシーっていうものを畑から獲得して、ホップとリンゴの関係っていうのは互いにないものを補っていくっていう意味で、まあ、一緒に僕らはよく多用して使っていくっていうのが答えですよね。サノバスミスっていうのはもうリンゴのお酒だけにとどまらずプロジェクトだと思うんですよね。僕面白い人たちと一緒に面白いことをなんかこう組み込んでいくみたいな。でもちろんそれで核にあるのはリンゴだったりもするんだけど、リンゴを一切使わないものもあったりもするし、だからそういうことをもともと多分したかったと思うんですよね。農作業をみんなで共有するっていうことって、体験を共有することって僕めちゃくちゃ大事だと思ってて、だいたいオーケストラに例えるんですけど、もう本当にオーケストラじゃないですか。フレッシュホップのサイダーってめちゃくちゃいろんな人がいて、本当に自分で知ってることだけを組み合わせてやっていくと、もう自分の想像の範囲内のものしかできないわけですよ。でもやっぱりその自分が知らないものだったりとか、他の人のアイディアっていうものがそこに乗っかってきたりとかすると、もう自分の想像をもう簡単に超えてくるんですよ。冒険の旅がずっと続いてる感覚っていうか、単純にアメリカ、オレゴン、ビール、サイダー、リンゴから始まったかもしれないけど、今となってこう工場とかちゃんと守るべき場所、守るべきチーム、会社、家族っていうのができた上でもなお、ずっと
ドラクエチックな旅が続いてるっていう感覚ですね。それ自体がすごい楽しい。農業ってね1年に1回しかできないから、私今34ですけど、例えば65まで働くとしたら30回ぐらいしかできないよねとか、回数が決まってるから、その回数のうちでどれだけバトンを作れるかで、それをどれだけいろんな人に渡せるかっていうのはすごい考えてて、僕ら初でできた品種っていうのを後世に残していくバトン、たくさんバトンを作ってそれを誰かに託していく、いいねそのバトンちょっと欲しいなっていう人にこう配っていけば自然と広がっていくと思うんですよね。そういうものをなんかこう1個か2個死ぬまでに作ってまあ散っていきたいですね。